おはようございます。6月15日、腹筋ローラー77日目、ダイエット開始より52日目になりました。ここに来て、そうですね、周りの人から、もうあれ、少し痩せましたと言ってもらえるようになってきたので、まあ、はたから見ても、ちょっと、変化が感じられるような風になってきたのかなとは思います。一応努力してるんで嬉しいですよね。腹筋ローラーの方も効率を考えて、いろいろ試してはいるんですけど、今朝はちょっと伸ばした時に息を吐くという風にちょっと試してやってみたんですけど、思いのほか少し、それまでの、呼吸法よりはちょっとお腹への負荷が来るような気がしました。なので、明日からはちょっと伸ばした時にちょっとそこで溜めて息を吐くというふうにしてちょっとやっていきたいとは思っています。ダイエットの方も、持病の、腰痛がなければちょっと有酸素運動やることが、体重を落とす腹筋を出すの近道だと思うんですけど、軽率にちょっとウォーキング、散歩ですかね、とかをやって腰を痛めちゃって、私の場合腰一回痛めるとちょっと、しばらくの間本当に日常生活も支障をきたすようなことになってしまうので、それは頭ではやって、見ようかなとは思う気持ちはあるんですけど、そこはちょっとやらないで、とりあえず現状のままもう少し、腹筋の塩梅ですかねとかを、体重の変化見ながら、ちょっと続けていけたらなとは思っています。やっぱり若い人の、トレーニング方法とか、食事の仕方とか、時々たまに、動画を見させてもらって参考にしようとは思うんですけど、いかんせんも体のポテンシャルが違うっていうのもあって、できれば同世代で、私と同じようにちょっとトレーニングを始めたとか、ダイエットを始めてみたとかいう、方がの意見とか、聞いてみたいですよね。その運動の方法とか食事の方法とか、やっぱり年齢が近い方のがより参考にはなると思っています。ぜひ、意見とかアドバイスとか、何でもいいんで、ありましたらコメントの方からでも入れていただけましたら、楽しく拝見できると思いますので、そのあたりも合わせてお願いできたら嬉しいです。Ha ha ha!